中の右手の券売機の方で食券をお買い求めください。そのままご案内の方していきます。ちょっと後ろの方一度満席になってしまうので、食券買っていただいたら持ったままで大丈夫なので、ベンチの先頭の方からお並び直しでお願いします。あったかいラーメンの方が結構あっさりした煮干し味で、つけそばの方が濃い煮干し味になってます。つけだれに冷たいおそばつけて食べていただくおそばです。つけそばの方は麺が 200g と 300g 同じお値段で選んでいただけます。大盛り食券買っていただきますと麺が 400g になります。袋麺がだいたい 150g くらいなので 300g でその倍ぐらいの量となってます。店内手作りのチャーシューも肩ともも2種類、あと煮卵、メンマ、海苔も3枚乗ってきます。でつけそばの方はこちらのトッピングを別皿でご用意させていただきます。であと5分ほどでオープンになりますのでお待ちください。ありがとうございます。当店日本酒と豚バラ軟骨ご飯というお肉の丼がお店の名物でございます。よろしければご注文ください。わからないことございましたら何々とお願いいたします。いらっしゃい、どうぞどうぞ。いらっしゃいませ。なんでしょうね、絶対来るんだろうと思う。この間なんか事故もいらっしゃい。召しまちゃんでございます。はい、どうぞ。前で大丈夫です。いらっしゃいいらっしゃい。テーブルのお客様がそば用で、先ほどで皆さん出ている。失礼しました。特製中華そばで了解しました。お願いします。玉玉は300。まで締めに置きますね。間違えてない。玉玉入れよ。お店の名物でございます。そば用入れ玉が1個メーカー的だったね。でメンマトッピングの。ありがとうございます。いらっしゃい。食券からお願いいたします。どうぞいらっしゃい。この玉セットも置いておいて左側がメンマですよ。じゃあ少ししっかりよろしくね。ありがとうございます。レジの中では大丈夫です。2番のお客様です。作ってないけど、テーブル一番の子供さんより先にデリショで。はい、ありがとう。そうですね。よろしく。テーブル4名様ラーメンいきますよ。はい、左側から高橋。全部特製、最後が大盛り、全部テーブル2番の全部特製、最後ラーメンの方があっさりとした煮干し味でございます。つけそばの方がボリュームがあって煮干しの味がちょっとしっかりめになった商品です。4いらっしゃい。
ね、子供さんのところラーメンこの後作るからまだできないんだけど、ちょっとお腹空いちゃってあれだと思うから先に丼だけ出させてもらって、この後作るやついるからちょっとお時間いただいちゃうんで、10日ぐらいにすいません。ありがとうございます。いらっしゃい。どうもありがとうございます。
あ、じゃあ、せっかく。こっち新しいの食べて。はい。こっちね、風当たってないから、全く違いますから。はい、ありがとうございます。いただきます。